なんか、この前の東京新宿で行われた安倍政権退陣デモがあったでしょ。室井佑月や福島瑞穂や木野佳子なんかが参加してたあの安倍政権退陣デモ。まあデモをやるのは別に自由だからいいんだけど、見るに耐えないっていうのがゆるパンダの感想だね。でも、そんな安倍政権退陣デモに対する一女子高生の反応が今ネットで話題のようなんだよ。それでは、その女子高生のツイートを見てみよう。山口花。私は高校生で、未だに選挙権もありません。ないからこそ言いたい。やめろ、やめろ、と言って、また政権を担う力もない人に政治を任せる、こう繰り返すつもりですか？また同じ鉄を踏むつもりですか？この言葉って重くない？多分この女子高生は、親から色々聞いたんだと思うんだけど、あの民主党政権誕生の瞬間、あれはまさに、自民党への不信感が募った結果だったんだよね。やめろやめろと国民の声が高まったことで、あの悪夢の民主党政権が誕生したんだよ。民主党政権誕生。まさに愚。そんな愚を繰り返すつもりですか？この女子高生の重い言葉は、日本の未来にとってとても重要な言葉だと思う。今回の安倍政権退陣デモも、相変わらずマスコミとデモが一体化してる感じなんだけど、民主党政権誕生の時もマスコミの先導ありきだったんだよね。もうそんなものには騙されてはいけない。同じ鉄を踏んではいけない。今回の女子高生の警鐘を鳴らす言葉は、とても大切な言葉だよね。そもそも安倍政権退陣デモとかやってるけど、安倍政権退陣の先に一体何があるっていうの？野党に政権を任せられるはずもないし、自民党内にも今のところ任せられると思える政治家が見当たらない。ほんと無責任なデモはやめていただきたいものだよ。ネットが主流の今の時代、こんな色々とバレバレのデモなんかに騙されず、今回の女子高生のように真実をしっかり見極めていくことが大切だね。そうしないとまたマスコミに扇動され、同じ鉄を踏むことになっちゃうからね。